アテリアが落っこちてたよな拾っとかなくていいのかいや先を急ごういよいよ魔こうか暗くていくせいピク星の命が削られる場所だ中は<ん>魔法の匂いが鼻につくぞ覚悟しとけ うん、見ろマコーロが呼んでるぜ早く来い早く来いってな,くってなよし さあいくよ俺の店場だ <laughs>、えー

よっ のランデブーポイントはこの先だ遅くなったからきっと心配してるね派手に暴れたのに誰も追ってこないねミッドガルはシンラの手の内だ監視はされていただ いてたなら言ってよったらやめてたか最初からギリギリの綱渡りだ渡りきるしかねえ力ずくでも <laughs> 得意そうだフッ <laughs> どうでしょう こればっかりは俺もな

ひどいのか口数は減ってねえ大丈夫だ世話になるな仕事だ4番外へ行きに乗って正解だったな警備は4番に集中してるでもこっちの本命は5番ちょっと複雑だがこの奥はもう真っ黒の中だ狭っちい甘だぜ文句言うなよこっちは呼吸物資とワイヤーリル これ以上ねえってくらい情緒よみんなのことお願いおや<っ>よし俺たちもワイヤーの装備だ落とさねえようにしっかりくくりつけとけよ 作戦が終わったら、こいつで一気に下まで降りる生きて帰んぞ当然だっもっと左だ時間ないぞライトを調整しろプレジデント、ネクタイ確認します急げ、急げうん 見よう、いようぜ魔晄の匂いだいよいよだね構造は一番と同じようなもんだろうああ幕をだまりは近い行こうぜ 思うからだおい見ろよこんなデカブツが出てきたらひとたまりもなさそうだなこのクラスの機動兵は巨大モンスター用だ最新兵だろうなもし俺たちの前に現れたらその時は逃げた方がいい、はああおねんねの時間で助かったぜ

いい<スロー>こんなものか。 Bye. <laughs>

次は加藤。う <laughs> 前もこんな感じだったのもうちょっと賑やかだったぜ